地獄ラジオ。もい。こんにちは。暑いですね。いかがお過ごしでしょうか。映画見てきました。猿楽町で会いましょうという映画を見てきました。女優、モデル女優になりたい女の子とカメラマンの卵の男の子の二人が出てくる。で、その恋愛を軸に人が成長するか成長しないかみたいな。で、あのね、私今芸人さんの、吉本の芸人の蛙亭、蛙亭のポッドキャストにハマってて、今までの全部聞いたんですけど、その中で絶対行けるけど行ったらあかん女っていうコーナーがあるんですよ。まあいわゆるメンヘラの女の子ってこうだよねっていうコーナーで、私めっちゃそれ好きで、そのね、蛙亭っていうのは中野くんっていう男の子と岩倉ちゃんという女の子の2人のコンビなんですけど、まあ岩倉ちゃんが言うたらメンヘラなんですよ。もう自分でね言ってるんですよ。で、だからそのコーナーは最終的に岩倉ってコーナーになったんですけど、まあいわゆる男受けするメンヘラ女の特徴ってこうですよねみたいなコーナーがあって、めっちゃ好きですごい聞いてるんですけど、でその猿楽町で会いましょうの主役の女の子がもうまさにそんな感じで、もうねすごい演出と女優さんの質なのか、もう秒でわかる絶対行ったあかんっていう女の子のあれなんですね。なんかボブで髪型がボブスタイルで、なんかねちょっとロリっぽくてみたいな、で自分から決めないで受け身っぽいとか、なんかねたたずまいがねすっごい上手なのか、まあ女優さんちょっと誰やったかな、普段知らない方なので、猿楽町で会いましょう。その中にね出てる俳優さんが、俳優さんのファンなので見に行ったんですけど、石川るかちゃんっていう子が主役。
ていうんやろな、あのなんでそういう女の子になったのかっていうのはあんまり多くは語られないんだけど、映画を見てると、まあ、なんとなく推測することができる。自分に自信があんまりなくて、でも可愛いからなんとなくちょこちょこっとこう生きていくことはできて、でもこう自分に軸がないから関わっていく人にこうもたれかかって生きているみたいなのがね、すごいあのどう言ったらいいんやろな、まあおるねっていう感想と、おるよなっていうのと、まあ自分もやっちゃいそうだよなっていうのと、もうやらないですけど、やっぱり男の人も女の人も若い時はどうしても自分で生きていくのが不安になってもたれかかるっていうのはやっちゃうと思うから、あるよなっていうのとかでね、すごい楽しかったです。メンヘラちゃんが楽しかったです。知ってる人にめっちゃ似てんのよな、この人なんか可愛いんだけど足にめっちゃあざできてそうな感じ、どこで作ってんそのあざみたいな。なんか、うん、そうでね、私が好きな俳優さんは柳俊太郎さんっていう俳優さんで出てたんだけど、絶対あかんぞって思いながら見てました。でね、出てくるね男性もねちょっと気持ち悪かったりするんだよな、そのいわゆる業界人っぽい感じで、なんか食ってやろうみたいな、そういう夢を追ってる女の子を食ってやろうみたいなおっさんも気持ち悪くて、まあこれはおるおらんは知らないんで、おるんやろなーっていう感じやし、あとはバイト先、その主役の女の子のバイト先の男の子、同僚の男の子がなんかね変なんですよ。それは身体的な特徴で変って言っちゃうと分かりやすすぎるから違うんだろうなっていう、なんかこうなんだろうな、その子もなんとなく自分に自信がないから誰かに夢を託すみたいなところがあるのかなとか、まあ最終的に本当に気持ち悪くなるんですけど、面白かったです。面白い、なんかネットフリックスでやりそうやなって感じです。うん、面白い。友達と女友達と見たい、おるよなこんな子みたいな感じで見たいですね。カエル亭の岩倉やんって思いながら見てました。岩倉ちゃんね、可愛くなった岩倉やんと思って見てました。これ喋る前にもう一回ポッドキャストを聞き直して、カエル亭のいけるけど行ったらあかん女のコーナーメモろうかなと思ったんですけど、まあそこまですることじゃないよなと思って、 Spotify とかポッドキャスト、各種ポッドキャストでカエル亭って打ったら出てくるから、ぜひ聞いてください。うん、あ、クララさんだ、こんにちは。猿楽町で会いましょうを見てました。今日はクララさんは何か見たんかな、水曜日やもんね。メンヘラ女の映画でね、楽しかったですよ。絶対あかんやんっていうの秒でわかる。なんでやろな、なんでやろう。もうあと自分の推しがいかんといてくれって思って見てました。そっちにいかんといてくれと思って見てました。なんかいや
俳優さん個人と演じてる中のお芝居の中の人間とごっちゃにしちゃダメなんだけど、行くんやったらそういう子にはいかんといてくれって思いながら見てました柳俊太郎さんはね、最近大きい作品にもちょこちょこ出てるんだけど、なんかちょっときわものっぽい役が最近多くて、髪の毛丸坊主にしてタトゥーシールみたいなブワーみたいなやつとか怖くて見れなくて、どうしてもやっぱり役者さんが好きなのと見たい映画っていうのと私は一致できないので、役者さんが好きっていうか見た目ビジュアルが好きっていうのとあれと違いますね。やっぱりね、ビジュアルめちゃくちゃいいんですよね。生まれ変わったらああいう男の人になって、スーツ着たいめっちゃ足長いんですよね。猿楽町で会いましょうはこれ公開だいぶ伸びたんじゃないかな、このコロナのやつで1年2年伸びた気がするけどな。主演がね、その石川るかちゃんと、あと男の子はカメラマン役をしてたのが金子大地くん。この人は何に出て、何かで見たことあるんだよな。何で見てたんかな、知らんな。あ、こんにちは、めぐみさん。こないだごめんね、怖い話そう、怖い話、怖い、ちょっと不思議な話。うん、好きなんですよ、不思議な話。もうでもね、また今はないから、怖い話は。今はね、メンヘラちゃんのね映画を見てきたよっていう。猿楽町で会いましょうは15歳以上は一人で見ていいよなので、ちょっとねお胸が出てたりしますけどね、まあ別に、そんな、どこまで言っていいんかな。一応ネタバレ的なのを防ぎたいので、予告の、だから作品情報のあれだよね。え、扇風機ついてるよ。あ、ブーンって言ってる？扇風機つけてます。猿楽町で会いましょう。はいはい。泣かず飛ばずの写真家小山田と読者モデルのゆか、二人は次第に距離を縮めていくが、ゆかは小山田に体を許そうとはしなかった。そんな中、小山田が撮影した彼女の写真が二人の運命を大きく変えることになるっていうのですね。そっか、じゃああんま言えへんな。あ、言ってる先輩結構、あ、そうなんや、なんやろな。あれかな、空気清浄機の方がブーンって言ってるかも。こないだ空気清浄機のカバー開けた、びっくりした、埃がすごかった、綿ぼこりが。これね、この空気清浄機ね、もうね、私が大阪住んでた時やから2005年、そう、2005年に友達の結婚式のなんかパーティーみたいなので当てて、それからずっと持ってるんですよ。
そうすごかった。いやたまに掃除機かけなあかんなって思ってスケジュールに入れてるんだけど、スケジュールを無視するっていう悪い癖があって、そうしたらすごかったのね。反省しました。絶対何にも吸ってなかったこれと思って、むしろ埃吐いとったやろうって思って。あのビンゴゲームで当てました。私よくね当たるんですよ本当にね。あの困ってたら物が当たるっていう恵まれた体質なので、うん、なんか困ってるとね物が当たったりね、なんか売ってたものが売れたりとかね、あの助けられるんですよよく。うん、反省した。一応1ヶ月に1回フィルター掃除ってスケジュールに入れてるんだけど、無視しちゃうんだよねスケジュールを。はい、そっか。さっきその映画のあらすじ言ったけど、ここまでか書いてんの。あんま細かく言われへんねんな。ちょっととね、いい感じの、いい感じのね、だらっとしたね女の子がね面白い、よかったですよ。まあストーリーとしてはすごくシンプルなので、あるあるを楽しみたいな。なんやろな、これはネタバレしてもいいよっていうぐらいの時になったらもう一回喋ろうかな。いる、ほんまにねこの人にね似てる人いるんですよね周り。ちょうど週末にうちの夫と会社にいたビッチの話をしててあのね、なんでみんな行くんだろうなっていう話をしててね、面白かったんですよね。何の説明にもなってないんですけど、まあちょっとあれですよね、だからそのそうしないと自分が保てない人っているので、生育環境だったりとか、あの両親親一人何でもどっちいないとか何でもいいんですけど、やっぱりねあのどんなスタイルでも満たされなく育った人とか、まあその人のキャパシティなのか本当に環境なのかで、そういう人って本当にいるんですよね。だからなんとなく生きていけてしまう都会って怖いなって思って見てました。あ、冷た。もう喋ることなくなっちゃった。あのタイトルが猿楽町で、私これ東京の代官山とかそのあたりの地名、渋谷代官山の間って言ってたかな、読めなくて、でいつもあの私チケットを映画館で買うんですよ、事前に買わずに。なんでかっていうと電車に乗り遅れたりとか頭痛くなっちゃったりとかお腹痛くなっちゃったりとかすると映画行くのやめるので、家帰っちゃうから途中で、あの家でチケット買いたくないんですよね。そうするとあの昔懐かしいあの映画館でタイトルを言わなきゃいけないっていうので、で私これ読めないな、読め
読み方知らないなと思って、円楽町とか円楽とかやったらどうしようというので、円楽町で会いましょう一枚みたいなもごもご言いながら、あと紙にもそのカウンターでスケジュールの紙を押さえて、これですみたいな、何町で会いましょうみたいなのあれですもごもごしながら注文しまして、伝わったのでよかったんですが、何やったかな、東京で、あれどこやったっけ、ブルーボトル、コーヒーのブルーボトル、あ、思い出した、清澄白川、清澄白川、読めないんですよね、多分やけど音読みと訓読みが西日本と東日本で感覚的になんか逆っていうか、読めなくて読んだら違うかったんですよね。清澄だっけあれ、清澄だよね、清澄白川、清澄、どっちが正しいんかな、清澄だよね多分、清澄ですね、うん、清澄だった、今ねググりました。なんか清澄って読みたくない、で清澄だと思ってたのずっと、ほらね、同じクラスのYK さんが、YK ちゃんが住んでるから、この辺に。行ったんですよ、一回。そしたら、駅着いて、駅の看板見たら、読み方違ったんで、思ってたんと。あれ?と思って。で、こういうことがよくあって、東京。今違う?あ、今知らんねん、YK ちゃんね、いつ2017年に横浜に引っ越した時に遊びに行ったかな、あ、そうなんや、結構ね遠かったからね、もうそれ以来ね行けてなくて、ずっと結構遠いでしょ横浜からだと、そうそう、2回行ったか1回かな、2回あったか2、3回あった気がするけど、うん、スカイツリーとかね、スカイツリーにランチに行ったら YK ちゃんがタクシーで乗りつけてめっちゃ面白かったです。まあそういうので特に東京の方の地名って読み方が分かんなくて、なんで地名で、なんで、しかもちょっと恥ずかしいんですけど、私今スマートフォンのプランの仕組みで今日一日Wi-Fi 以外だと、なんていうの?データ通信だと、プラス5000円払わなきゃいけなくて、1日に。払いたくないじゃないですか。だから、切ってて、スマホ。Wi-Fi でしか使えないようにしてたから、ググれなくて、あ、これなんて読むんだろう。ググってきたらよかった。家で、と思って。すっごい恥ずかしかった。うん、ですね。これ後でフォトギャラリーの写真ツイッターでも貼っとこう、めっちゃ分かってくれると思うんだよな、この感じ、もう蛙亭イワクラって感じ、いやほんまに
売れないモデルしてる人ってこんなことなってしまうんやろか、そんなことないやろとか思いながら、でも売れないモデルのあれを知らなくて、そうなんです、蛙亭っていう吉本の芸人さんがいて、芸人コンビの名前が蛙亭で、で男の子女の子の2人コンビで、女の子が岩倉って言うんですよ。で岩倉はもう自称メンヘラなんですよ。メンヘラちゃんはなんかもう私のこと見てないと気がおかしくなりますみたいな感じで、まああの映画の子はまたちょっと違う種類なんですけど、もうなんかその蛙亭イワクラの持ってるポッドキャストラジオ番組のコーナーが絶対行けるけど行ったらあかん女っていうあのコーナーなんですね。だから同性から見たらもうすぐわかる、この女の子はやばい、絶対手出したらあかんっていう女の子のポイントを延々とこうみんなで投稿していくっていうやつですまあそんな真面目に語るような、あ、103こんにちは、サール学長は渋谷区民しか読めません。やっぱそうなんだ、だいたいみんな円学長かなって感じです、東京でも。やっぱそうなんや、なんかビクビクしながらサール学長で会いましょう、1枚くださいって言ってたんで、そうなんだね、よかった、振り仮名打っといてほしいな、こういうの。うん、読めへん。宝塚の方はなんか読みにくい地名あった気するけどな、もうググらないと、 Google マップ見よう、なんやろな、あそこじゃない、ひばりが丘花屋敷、え、猿学長が正しいですね、うん、そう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 、え、めぐみ殿なんかなかったっけ、なんか宝塚の方変な地名あったよね、宝塚、あ、ひばりが丘花屋敷川西市なんや、そうか、あれ川西か、あれ珍しいよね、いい名前、あれって新しい地名なんやろかね、いい名前だよね。ちょっと待って、これ片手で Google マップ見たら三重県に行っちゃった、え、天ヶ崎には、あ、なんやこれ、食べるに満ちる満足の満という難読住所があります、ケマとかケミちゃうか、なんやろ、え、当たった、古い記憶かな、え、ケマ、うーわー、当てちゃった当てちゃったそうなんや、すごいな、そら読まれへんやろ、ちょっとキラキラネームみたいな、キラキラネームって最近もうないんやろか、よくね、あのスーパーとかでね、あのほら父の日母の日になると似顔絵描いたりして、そこにフルネーム載せるじゃないですか、よう載せるなと思いながら、あの意地悪なんで見てます、あの、へえこんな名前なんや、あんまキラキラないですね、思ってるよりね、あと10秒ぐらいになっちゃった、じゃあ今日もありがとうございました、また聞いてください。あ、そうや、メフが珍しい、メフ。じゃあ、また。